今回はですね、IoT と AI という2つのテーマで、講演する予定になっています。結構ね、IoT 関係のネタが溜まってきていて、もう2016年、もうちょい前後かな、19年ぐらいかな、に IoT の教材を出しているんだけど、だいぶそこからですね、変わってきているので、改めてね、ちょっと追加で、第2弾というかですね、やってもいいのかなっていうことで、この辺のことについてですね、お話ししようかなと思っています。受けれる方は、弊社のセミナー会員の方、もしくはムービー会員の方になりますので、その条件の方はですね、ぜひ楽しみにしておいていただければと思っています。